やあやあみんな、あかねちゃんやで。今回は3月5日のフニンガスをお届けするで。ルールは全員食持ちのアサシンマーリン。人数も12人なので、第3陣営も多めのルールとなっています。採用されている第3陣営は、トトカルチョ、タスクマスター、そしてジェスター。なんかナノさんの通報があったけど、シェリフ自爆らしいので省略。だいたい半分くらいの確率で撃ち抜けるのに運がないですね。話を戻しますけど、マーリンは会議中にインポスターは赤色、第三陣営は灰色で表示されます。つまり灰色の人を釣る流れになった時、マーリンはその人がジェスターである可能性があるので、とてもヒヤヒヤするわけですね。でもマーリンであることがバレると、アサシン会議になった時点で負けなので、相当なことがない限りスルーすることになるんですよね。それこそ自分がマーリンであることをカミングアウトするのなんて、このままやと負けてしまうから多族進行したいって時くらいやないかな。まあここまで遊んでいて、マーリンカミングアウトなんて見たことないですけどね。結構時間が経ったけど、通報もないので、ボタンを押そうと思います。ああ。クルーでは見えない視界にノエツオさんが来てしまったな。ここでナニオさんがキルされたら、ノエツオさんがやったに違いないんやけど、それをオチから言うと、マーリンが透けるんよな。とりあえず通信が直ったら、ボタン押して様子見かな。ノエツオさん以外の人が来るとまずいな。あうわー、ナニオさんがキルされてる上にエボルバーは3人も食べてる。しかも位置的にうちはクルーの視界だが、ノエツオさんは見えてない上にナニオさんとすれ違ってるのが見られてるはずやから、必然的にミニさんを疑わないとおかしくなってしまう。ミニ、結構情報ありますよ。バイタルを見ていたのですが、1回目の停電中にジェローさんがキルされています。そして2回目の停電が終わったあたりでナギさんがキルされています。ナギオさんの情報ならうちから出ます。うちはエンジンから宿舎前通路に移動した時に、ミーティングルーム側から来るナギオさんとすれ違っています。そしてボタン前待機していたのですが、ミニさんがミーティングに上がってきてボタンを押しているんですよね。ミニさんはどこからミーティングに移動してきたんですか？私はアーカイブの方から昇降機のプルプルを使って移動してきています。魔球さんとナリスさんが怪しいと思うんだよね。うちですか？ジョカさん、落ち着いて聞いてほしいんですけど、今回、3人エボルバーに食べられているんですよ。一人で3人食べようと思ったら、結構な時間一人でいないと無理だと思います。そして今回、うちとシルシラさんとジョカさんは、お互いいろんなところで見合っているので、ここはエボルバーではないって言えるんじゃないですかね。ジョカユキさんは、魔球さんとナリスさんが怪しいって言ってるけど、根拠はあるの？私カミングアウトしますね。オトムラファーです。私も、ナギオさんがミーティングに上がっていってるのは見ています。その際に撮った写真に写っていたのが、私が視認しているシルシラさん以外に、魔球さんしかいないのですよ。そして、ナギオさんがミーティングに上がったのに、ボタンを押さないってことは、そこでキルされて食べられたって考えていいと思います。つまり、魔球さんが実行犯のエボルバー。ナリスさんは、ナギオさんの視認をずらして、味方をかばっている、アサシンっていうのが私の考えです。あれ、これ普通にまずくないか？死人として、ちくわかさんやノエツオさんの話が全く出てきてないけど、うちの立ち位置って、最初にミニさんを疑ったせいで、浮き位置の話をしにくいねんな。特にアサシンは、誰がどこに入れたかの票の色まで確認できるから、うちはミニさんに票を入れざるを得なかったし、次の会議で疑いが晴れなかった時は、もうどうしようもないね。お、クルーメイトの2人が来てくれてるやんか。うちはマーリンレス用のダンスでもしてみよっか。なんか怖がらせてしまったかもしれへん。まあ伝わってなかったら仕方がないってことで、とりあえずタスクしてるふりでもしてようかな。というわけで、しばらくアーカイブで炎しまうタスクをしてるふりをしてました。エレキでシルシラさんを発見です。今回エレキのキルに関われない人が4人います。停電を直していたジョカさん、ミニさんとアーカイブにいたちくわかさんです。なので魔球さんかノエツオさんのどちらかをエレキのキル用にで釣りたいですね。それだったら釣りたいのは魔球さんかな。
魔球さんはエンジン脇7を確認しているので今回も容疑1です。一応私は最初に宿舎前通路でジョカーキさんとは会ってるね。です。なのでどちらかといえば魔球さんの方が黒くなります。今回は魔球さん釣りなんですね。そうだね。仕方ないか。ジョカさん聞いてください。このままやと絶対に負けてしまいます。カミングアウト、マーリンです。魔球さんが第三陣営、ノエツオさん、ちくわかさんがインポスターです。このまま魔球さんを釣ってしまうと5人にインポスターで1キルで負けなのでカミングアウトしました。ここはエボルバーっぽい方を釣って試合が続いたら家族進行でいきませんか。なるほど。ごめんね。そんなにまずい状況だったんだね。な、余計なことを。でもここからタスク進行なんてだいぶ無謀なんじゃないかな。どうすれば。いや、私はインポスターの味方をすると。ありがとう魔球さん。スキップしよう。釣り場ノイゾーさんです。ミーティング付近でナギオさんをキルしたのはノイゾーさんで間違いないはずなのです。なぜだ。しかしインポスターが分かった状況かつ絶対に釣られない免罪符を得たちくわかさんのキルが止まるわけもなく、どうした、釣れるもんなら釣ってみーや。ごめん。たまにしてたダンスはそういうことだったんだね。ダンスは伝わらへんかったな。気ぃついてほしかったな。ちなみにタスク残りいくつですか。残り5つ。あ。うん、勝利は絶望的か。まあやれるだけのことはした。あのままやったら絶対に負けてたからな。あとはワンチャンタスクが終わることを願って、うちはベントの中でキルされないように待ってようかな。あ、誰かが通ってったな。ジョカさんか。一応ついてこっかな、ってこっかな、ってこっかな。いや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 、それはずるいって。ずーっと探し回ってたんですけど、まさかあんなに重なるとは思わなかったですよね。はい、というわけでマーリンがまさかのカミングアウトをした回でした。本来はマーリンのカミングアウトはアサシン会議の後にするものなのですが、今回はあのままではほぼ負けだったので苦渋の選択でしたね。多分ナノソンやフミンガスでアサシン会議前にマーリンをカミングアウトしたのは今回が初ではないでしょうか。今後の指針になればいいですね。というわけで今回の動画は以上になります。ここまでのご視聴ありがとうございました。